こんにちは。今日はね、なんとリクエストナンバーワンの、サイレンのね、ゲームのモデルになった、羽生田村竹集落に来てます。そしてね、今日すごい頼もしい助っ人に来ていただいてます。しんごちゃんです。はい、よろしくお願いします。昔からね、いろんな心霊スポットを一緒にね、回ったんですけど、すごくね、霊感がすごいんですよ。本当にすごいの。なんでね、ちょっとね、ちょっと竹集落の方にね、ぜひ来ていただいたんですけれども、もう廃墟の方がね、結構潰れてしまって、劣化でね、中に入れないような状態になってます。なんでちょっと映せるところだけ映して、またね、違う集落の方へ行きたいと思います。それでは、レッツゴー。ちょっとね、坂が急だから、気をつけてくださいね。皆さんも気をつけてね。ここもね、おそらく、ものすごい地震だった感じのところなんですけど、入れない。やばいですね。でさっきここに来た時に、私、あっちからすごい声聞こえたんですよね。鳥居の向こうから。わーって。入れるかどうかね、下見に来たんですけど、もうほんと見ての通り、これがちょっと入れないんで、ちょっとね、見れる方だけ見てみたいと思います。るんですよ。多分結構そこそこ広い感じのね、高さもあるし大きい家だったと思うんですよ。だってここからあっちまでですよ。相当大きい横長で、多分前は入れたんだと思うんですよね。ママさん、足気をつけてくださいね。はい。入れるんですけど、多分ここ入れて、でもここも崩壊しちゃって2階建てになって2階に行けるのかなっていう感じなんですけど。お邪魔します。お邪魔します。ちょっと待はい。って。そこの上なんですけど、なんかわー、人いません？どこ？あ、焼けてない、焼けてない、焼けてない。こっちの右側。あ、ここの2階2階だね。こっから、男の人。なんか声が聞こえた。聞こえた？これ2階どうやって行くの？行きたいけど、行ってみようか。開かないんだ。どうなってるんだろう。ガラスあるんですよ。あ、これ崩れる。これで。ちょうどこの上なんですよね。この上に今。お。見て。カメラさんこれお風呂じゃない？
うんで洗濯機と。これやっ五右衛ぱり門風呂ってやつよね。ちっちゃいね、でもこれ、うんなんか人が入るには。こここに座って入る感じだね。入る感じだね。なんかあるよ、そこ。なんかあるね。ちょっと行ってみようか。どうしたらこうなるのこれ。なんかでも、一発挨拶とか、あと、なんか、効果的なうん。噂が結構あるんだけど、いろんな噂があるんですけど、本当はね、下に十分入りたかったんですけど、その入ろうと思ったら、建物がもう壊れちゃってるから入りようがない。そこも大きいですほら。ここも入れたんだよ、多分。だって誰か YouTuber さんのあれで映像で入ってるのあったんじゃないかな。あったよね。あったわ。だからそれが崩れちゃったってことでしょ。相当大きいよ、これ。で、これが2階でしょ。で、どっかに階段があってで、上に上がって、ちょっとこっち行ってみましょう。こっち。さっき多分、コードが、聞こえたの、こうなんだよね。そうそうそう。あ、怖い。怖い。これはやばいこれ。これは焼けてるね。ここちょっと怖いね。でもここは、さね。変な匂い。ちょっと奥を照らしてもらっていいですか。あれ、完全に焼けてない？焼けてるね。焼けてますよね。焼けてるね。ここにいる？ここにもいるんだよね。住民の人かな。ここになんか立ったんだよね。今。ほんと、私見えないからあれなんだけど、ここに住んでた男性のなんかあれかな。火山させてる人なのかな。それは本当に怖いよね。怖い。今日はちょっとこう。おお、これ見て。これ見て。何お。人形？何人形？書いてある。ここもある。本当だ。やべえな。あれ、子供の噂なかった？なんか子供の噂ある。あったよね。ある。なんだっけ、手跡がそう。どうのとかって。そう、どっかにあるんだよ、手跡が。ここはやばい。左側とかカメラさん。なんかある。これ新しいなんかない？新しいものはない？この白さ。怖い。ちょっと次行ってみます。次。あ、耳鳴りする。あ、待って、金属音する。止まった。
これがね、お地蔵さんです。まあ見てわかりますよね。なんか一体ね、盗まれちゃったらしいんですよ。で、そのお地蔵さんをね、返してくださいって、盗まれてしまったというね、感じで、返してくださいということで、どこにあったのかわからないんですけど、そのお地蔵さんに触れると火事が起きるみたいな感じの、ね、返してくださいという。だからここは燃えてしまったんですよっていう感じなんですよね。でもこういうの見るとすごい新しいのがつけてすごくね、綺麗に管理されてる感じなんですよね。で、こっちのお地蔵さんも1、2、3、4、5、6、7。7個コップがあります。1、2、3、4、5、6なんで、やっぱり1体足りないんですよね。足りない盗まれたお地蔵さんの分のコップも、用意してあるっていう。すごく可愛くね、ほんと綺麗に、していた、どなたかがね、しているということで、いう感じなんですけど、1体足らないそうです。お地蔵さん。これは何？で、そこはなんかたくさんの、あれしてあるんですよね。綺麗にお手入れされてるっていうか、管理されてる感じ。で、風もないのにこれが。これ右からなんか変な声聞こえるね。右から？こっちから。で、そこにもお墓があるよ。この石なんだろう。これ昔の墓だね。へえ。なんかバケツがある。これから洗うんじゃない？すごい立派だね、でも。これはもうここに住んでた人たちのあれかな。ちょっと行ってみたいと思います。レッツゴー。斜めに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 斜面斜めに。家かな？いいじゃない？なんでこんな危ないところにいるんだろう。いいじゃん。失礼します。やっとたどり着いた。お願いします。お、うわー、ヘルメス？見てみようか。わー、お札すごい。しかも鏡ある。見てみようか。こっちから。どこから入ればいいんだろう。これ靴とかあるじゃん。待って、こっちもあるんだけど、繋がってんの？ここ玄関？
はい。え注射器。見て見て。すごくない？写真がある。なんでこんなバッグいっぱいあるの？ハサミとかあるし。写真ある。写真ある。どこ？うわ。これ、モザイク入れないとって感じかな。それはもう映ってないね。うん、臭い。こういう時代の人？白黒の時代の人たち？人形の写真じゃないこれ。違うの？今、うおーっつったよ。ちょっと鳥肌立ってんだけど。そっちからじゃないの？いや、だからこっちからうおーって聞こえなかった？俺も一回外から聞こえてるけどな。つながってんの？開けといて。こっち行くから。こっちから行こうか。取れる？取れるよ。いいよ、先行って。うん。繋がってんのこれ。洗濯機が崖の上にあるみたいな。あらららららでででででで。そこ抜けてんだ。やばいこれ。やばい。この光ってる丸いのなんだろう。オレンジ色に。ライトの明かりで光ってんだろ。そうそうそう、反射して。反射してなんかね。何かに反射して。お風呂。入っていいよ。本当に。うん、どうぞ。入るんかい。本当に入るんかい。一人用じゃん。どういう狭いけどな。どういう加減。気持ちよくない。気持ちよくなかった。うん。ちょっと不気味だった。やっぱり。なんか声聞こえね。声聞こえた？外？多分外。やだ、なんでそんな揺れんの？ブワブワするんだけど怖いんだけど。やめてもらっていいですか、そういうの。なんか声聞こえなんかそう、トイレよ、トイレ。抜けるよ、そこ。そこ抜けたら川に落ちるよ。あ、トイレだ。うん。すごいな、これ。これお風呂の蓋じゃん。うん。触ったらダメだよ。何それ？お人形？人形。この上が、そこの奥が人形。あとはなんか石で作られてる。かまど。じゃあお部屋行きましょう。うん。すごい、昭和60年だって。これ結婚式かなんかの写真じゃん。ほら。なんでこんなん残してまで一回どっか行っちゃうのこれ。なんでこんなん結婚式の写真。これ誰これ。だからなんか、ここはわからないけど、なんか土砂崩れっていう噂もあるけど、土砂災害とか、でも土砂になってないじゃん。土砂来てないの。一家惨殺的な噂は本当なのかなっていう。ここも一応サイレンのモデルになってる場所なんで。
お邪魔します。足元に気をつけて。お邪魔しまーす。えぐい。カメラさん、えぐいっす。いや、また注射器。そうじうん、いや、ね、アンモニア臭が残ってる。臭いところっているっていうよね。どうやっていこう。なんかこれ。続けていくからね。あ、インシュリンだ。糖尿病や。インシュリン注射だ。自分でやってたのね、注射器だらけじゃん。こういう注射器でいいな。なんかコトコト足音すんだよ。どこから外来てるよね。ね、ちょっと出ましょう。とりあえず。なんか私たち仲いいんですけど。ちょっとなんかいるか。いる？ここにいるよ。あー、怖い。足音すんだけどね。うわ、すごい。怖い。ここいるよ、絶対。ここ私もそう思う。いるんだって。いるよ。なんか私女の人の気配感じるけど。うん、と同じ。やっぱり？うん、同じなの。お邪魔します。怒らないでね。やばいな。本当だ。匂いでわかるよね。うん、ここはやばい。扉がある。繋がってるね。あ、ここから音する。ね、ちょっと待って。鈴の音しなかった？あれだからしてるっつうの。さっきから。さっきからしてんの？うん、さっきからしてるの。なんで誰かいるの？いない。いなかった？うんなんかさ、シャリンっていう。足音みたいな。シャリンシャリン。足音っていうか、なんかなんていうのあるじゃん。シャリンっていうやつ。なんか高いそういう音がした今。もう森の方からだよ。そう。ここにやべえな。やっぱりなんか一家惨殺とかあったのかな。これお葬式した後なんじゃないの？これってお葬式の後の違う？なんであんなお札があんの？なんだろうね、なんか宗教、ここにもあるからね。今。あ、本当だ。すごい、無数にあるよ。すごいよ。これ全とかあなんかね、かもしれない。家内る。これ見ない方がいいかな。家内安全で書いてるからね。それ？
香典ほら、お葬式じゃん。やっぱり。香典袋よ。よく気づいたね。うん。や誰か亡くなったんだよ、やっぱり。べえ。さすがにやべえぞ。これは。ここのね一角やばいの。すごいよね。この一角が。寒気すげえもんね。で、なんか、他にも部屋あった。これで終わり。なんか濃い声ない？俺だけこれ。もしかして俺だけ。うん。今聞こえない。聞こえたんだよね。こんな？うん。こんな声。ここも。マジで声。ほら、女性のバッグとかあるから。うん。崖だよ。うん。なんで鈴の音がするの？今発見しまった。鏡が今ブーンって言った。外がブーンって言った。ここやばい。太鼓の音する。いや、私は今、ふんふんって聞こえた。ちょっと外出よう。ほら、外出よう。ちょっと待って。何？太鼓。あ、聞こえる。なんで太鼓なの？ちょっと外出よう、マジで。ちょっと不思議だ。ちょっと不思議な現象が起きてる。リアルで、マジで。なんで太鼓なの？でも、太鼓と、うん、俺声聞こえたのが、こっちおいでって言われてんだよ。誰に？女の子に。うん。うん。あらはとか言ったんだけど。子供？うん。行かないよ。行かないでしょ、普通。うん、行かない。行かないよ。太鼓聞こえたよね。太鼓は聞こえてる。なんで太鼓聞こえんの？廃墟なのに。だってまだあるでしょ、廃墟。ある。ちょっとじゃあそっち行ってみる？うん。話しました。すごい場所を回ってきたな。どっち？こっち？別にね、白いのが別になんですけど。これは何？お風呂。あ、これ五右衛門ブロックみたいね。
つの時代なのすごいね。うわ、中に椅子ある。うん、なんかそういうのさっきのなんかねえ、何？なんか聞こえた。うん。聞こえたよね。うん。太い声。そうそうそう。男の人。あ、女の人が喋った。なんか音しね。すげえパチパチ言ってる。ちょっと聞いてみようか。あ、危ない。あ、何？あ、どうした？やべえ踏んだ俺が。すごい声がすごい。ただになんで山奥の口がイエローはすごい。ちっちゃい靴。イエロー。マジでこれ。何これ？マジでこいやもういよいよ表札あるじゃん。ガチじゃんこれなんか。表札ある表札。え？表札。新井さん？あれさんち。新井さん、新井さんち、新井さんち。抜けない大丈夫？れ。あ、大丈夫。親戚か？ぬいぐるみがあるよ。うわすごい。これ何これなんか。やばいやばいやばい。これ歩ける？いや歩けないよもうだって置いた抜けてんもでも行ってみたい。ん。抜けてるよ。開かないでしょ。開くんだ。開くんだ。開くんだ。ぬいぐるみある。お人形。タオルかけて。えぐらすぐ崖じゃんこああ、やばい。土砂だ、土砂で。れ。土砂だね。土砂崩れだね。ああだからいなくなったんだみんな。うん。崩れちゃうから。これ土砂でなくなった人いるのかな。でもこんな家財全部置いてく？この端っこ歩けば板があるから。そう乗る？その上何？しのちゃん。右の上。神穴か。ほらほらほら、そこそこ映してカメラさん。ねえ土砂が来てんだよ。サイレンのすごい。モデルだからな。話はその土砂崩れにあってっていうのこれだよね。うん、これだな。そういうちょい待ち、ちょい待ち、ちょい待ち。聞こえる？聞こえる。そっから聞こえるわ。そっちの奥から。ここ広くない？何ちょっと待って、ちょっと待って、ブラジャー、そこ。ブラジャーあんだけど、どこに？そう遠い。あるね。干すなよ。もう聞こえるわ。なんか聞こえるね。うん。聞こえるわ。11時23、26、27分に止まっちゃってんじこれなんかいけるよ。ゃん。ねえ見て。上？ねえねえねえ見て。ほら、なんか生々しいね。いいな。やっぱ土砂なんだよ。人形がある。カメラが見たりしない？あれ、なんか変じゃないその人形。首だけ。多分曲がってんでしょ。え？多分曲がってるはずだぜ。髪の毛がさ、手
手前に来ててさ、後から顔くっつけたみたいになってる。おかしいでしょ、これ。普通首があるでしょ。普通に上だもんな。首がないじゃん。上って何？上って何？あ、階段があるんじゃん。階段があるじゃん。超いワンタンだし。何いけんの？階段崩れない？物置？いや、この木では大丈夫だよ。こんぐらいしっかりしてれば。マジでこれやべえ、やべえ、やばい。嘘。やばいやばい。上がっていい？いいよ。上がっていいけどこれやばいよ。足元。こういうの。これやばいよ。人数いっぱいいるよ。うわ、すげえ。なんだよこれ。すげえ。それ完全にあれ上でしょ。もうないからいい。なんもない。ここだけ。これ焼けてない？またお札あんじゃんこれ。何ここ？なんでこの村お札ばっかりあるの？どこどこ？ここ。またお札あんじゃん。何これ？ちょっと静かにしてもらってもいいですか？なんか聞こえない？どっから？ここ。え？その辺なんで声が聞こえるの聞こえるな。ちょっと待って、ちょっと待って、これ何？これは。マジで俺これは何だよこれやばい。マジで。後ろ向きで。プンって声聞こえたこっから。煙突？うん。煙突の割には下つながってないじゃん。ここだけ？ここだけ。何してたのこれ？なんか焚き火的なさ、火焚いてあったかくしたりとかしてたんだよね。知らんけど、何の音？うん。